これだけやめたらマジで痩せる。はい、深呼吸でカロリーゼロ、どうもなるねです。今日は3ヶ月中11キロ痩せるためにやめた5つのことを重要順に5位から1位まで発表していきたいと思います。これやめただけでマジで一生ダイエットしなきゃいけない生活から抜け出せると言っても過言じゃないレベルなんで、ぜひ参考にしてもらいたいです。で、なんでやったことじゃなくてやめたことが重要かって話なんですけど、ダイエットのやる気がマックスの時にやりがちなことで、今日からこれするリストみたいなの作るやろ。しかもその時やる気マックスやけん、全力のやることリストを作ってしまうんよね。腹筋100回とか、2時間歩くとかさ。それって大体1日とか2日で、もういいやってなって、1週間経ったら忘れて、1ヶ月後にさ、その書いた紙が出てきてさ、あーなんでこの人こんなに頑張ろうとしたんかなーってさ、書いた紙を眺めるみたいなことしたことない？私もめちゃめちゃそれしよって。だから、やることリストを作って、やることを増やすよりも、今やってしまっていることから、やらないことリストを作って、減らした方が、人間って動けちゃったりするもんなんよね。増やして今日から頑張るぞって思ってさ、挫折するよりも、今日からやめるぞって思って、減らした方が気が楽やし、すぐに行動に移せるけん、今日はやめたことベスト5をやっていこうということです。で、このやめたことリストを、なかなか痩せれないって相談してきた友達に話したら、1ヶ月で3キロ痩せたよって報告が来てめっちゃ感謝されたので、これはシェア発表せないかんと思って今動画を撮ってます。それではやっていこう。よしまる。第5位、体重計に毎日乗るのをやめました。はぁって思うよね。ダイエット中って毎日体重計に乗って当たり前じゃないのって。インスタのダイエッターさんたちみんなこういうねガタガタのねグラフをストーリーに載せてるじゃんって思うよね。そう、体重計に乗ることが習慣になっていて、それによってダイエットのモチベーションが保ててる人はそれでいいと思います。でもなるねは情緒不安定がある代表で、体重計に乗るのが憂鬱すぎてたまらなかったのでやめました。ダイエット成功前までの私は体重計に乗らないイコール現実逃避だと思ってたのね。自分の今の重さから逃げちゃダメだって思ってたの。だから毎日嫌でも乗って、1キロ減ってたら大喜びしてスキップするし、もう 0.1g でも増えとったら、はなんで増えとんねんって思って、もう体重計に何回も何回も乗り直して、もうピエーンってなっては、もう体重計を床に叩きつけよったよね、これガチで。もうそんな朝は一日中テンション上がらんし、もうとにかく食べ物のことで頭がいっぱいになるんよね。目の前に来たご飯を、これを食べたらまた 0.1g 増えちゃうんじゃないかって、また落ち込まなければならないんじゃないかって。もうマジで辛すぎて、もうそんな体重に縛られて一喜一憂する人生マジで辛すぎるなと思って乗るのをやめました。あ、もちろんね、体重計に乗って毎日記録するのがモチベになってますって人は全然乗っていけんね。やけどなるねみたいに自分も体重計叩き割りたくなっちゃうガールですって人は、乗らなくてもいいっていう選択肢があるっていう話ね。毎日乗らなければならないっていう呪縛から解き放された瞬間、ダイエットが楽になっていって、食べ物のことで頭がいっぱいっていう風になってた頭の中もそんなことなくなって、ストレスフリーになっていったじゃん。だから体重計に乗ることで逆にモチベが下がるっていう人は乗らなくてもいいけんね。第4位、ブラフェス中のダイエットをやめました。ブラフェスっていうのはブラッドフェスティバルの略で、血祭りイコールセールのことね。これフォロワーさんが教えてくれてハマってからずっと使いよっちゃけど、これはもう本当にやめるべき。ブラフェス中にダイエットすると本当逆に太るんよね。ブラフェス中ってむくみとかでそもそも体重が増えやすくなっとんよ。そんで体重が減りにくい期間なんよね。その時に無理な食事制限とか激しすぎる運動とかすると本当にしんどくなってしまって、暴飲暴食につながっていっけんね。そもそもブラフェスの時に体重が変動するのは当たり前やけん。よく DM でさ、せっかくダイエット頑張ってたのにもうブラフェス来てやる気がなくなってもうめちゃめちゃ病んでますって、そういう DM が来るんやけど、もうやる気なくなって当然やけん逆に頑張らんでって思っちゃうね。もう本当にやまんでもろてって思う。だってさ、よーく考えてみたらさ、体から大量出血しとんよ。ブラフェスの時に出る血の量って 20ml から 140ml なんやけど、 140ml ってどれくらいかわかる？解説します。ほらこれ今 140ml 持ってきたんやけど、 140ml です。これがこの量の血がさ、体から出とうとよ。頑張れるわけなかろう。目に見えないからさ、みんなであんまり心配してもらえないんだけど、この 140ml がさ、もう腕とかさ、もう頭とかから出とったらさ、もう緊急搬送やろ。もう大事ってなるやん。やけんみんな緊急搬送沙汰の時に、
頑張れない自分をマジで責めんであげて。なる姉が全力で許します。もうこんな大量出血しとる時はもう生きてるだけでマジで偉いから、みんな本当に頑張ってるからね。だからブラフェス中は痩せなきゃって思うんじゃなくて、とりあえずキープでいこうっていう、そういう緩い気持ちで大丈夫と、もうそう思うようにしてから心も体も変わっていったんよね。前はブラフェスによるストレスとダイエットによるストレスで、もう肌がボロッボロに荒れとったんやけど、ブラフェス中のダイエットやめてから、もう本当にね、肌荒れがね良くなっていった。そして生理後1週間が一番痩せやすい期間やけん、それに向けてリラックスして過ごしていこうねって話。はい、第3位、高すぎる目標設定をやめました。もうこれね、ついやってしまうちゃんね。ダイエット失敗しまくってた時の私の目標設定ってマジでイカれとって、1ヶ月で10キロ痩せるとかやったっちゃんね。1ヶ月で10キロってシンプルにやばいよね。だってさ、単純に考えたらさ、赤ちゃんが1人3キロやけん、1ヶ月でさ、3人分の赤ちゃんの体重を減らすってことやんか。めちゃめちゃやばくない？まあ、真面目な話をすると、高すぎる目標は達成できんし、仮に達成できたとしても、心も体もぶっ壊すけん、本当におすすめしない。なるね、一回断食しまくって、164センチの39キロまで痩せたことがあったんよね。もう、そん時は何のために生きてるのかわからなくなったの。やけん、今高すぎる目標設定をして、危険なダイエットをしようとしてる人とかしてる人がいたら、もう本当に心配で夜しか寝れんくなるけん。夜しか寝れんくなるけん。やめてほしい。じゃあどうしたらいいのって話なんやけど、小さい目標をコツコツ立てていくこと、これがもう本当に大事。1日15分でも歩こうとか、なるべく階段を使うようにしようとか、マッサージだけはなるべく毎日できるようにしようとか、そういう目標でいいと。そしたらそれできた時にめっちゃ自信につながれちゃうね。そしてもっと頑張ってみようかなって思えるようになるけん、15分歩くつもりが30分歩けたとか、もう私チカッパ天才って思えるようになるけん、ちょっとでもできたら自分をめちゃめちゃ褒めてあげてほしいと。もうベタ褒めベタ褒め、大げさなぐらいに褒めてあげていい、自分のこと。もう自分天才すぎて愛おしいってぐらいまで。もうね、小さいことの積み重ねがね、未来の自分を確実にしよう、幸せにするけん。だけん毎日一緒に行ってほしいのは、小さいことの積み重ねしか勝たんって言ってほしい。もうリピートアフターミーよ。はい、第2位、他の人と比べてマイナスな気持ちになることをやめました。これはね、なる姉の決め台詞の、待ってろよ今日より可愛い明日の自分に直結する話なんやけど、私は人と比べられて、そして人と比べながら常に劣等感を感じながら生きとったっちゃんね。他の人は毎日ニコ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 して毎日楽しそうなのに、どうして自分は作り笑いして辛いとか思ってる感情を押し殺しながら生きていかなければならないんだろうかみたいな。他の人は継続して頑張れるのに、なんで自分は一日しか頑張れないんだろうとかね。もうひたすら他の人が羨ましいで、そう思いよったらさ、そもそもそう思ってしまう自分のことを嫌いになって、過食嘔吐めちゃめちゃ悪化しよったんよね。それで1年前くらいにさ、もっとちゃんと自分の人生を自分らしく生きてーなーってマジで思ったんよね。ダイエットとか特にさ、どうしても人と比べてしまうやん。あの子は食べても細いのに、なんで自分はこんなすぐ太ると、とか、あの子はお金に余裕があるから、細くなるエステとか通ってるに違いないとか。だからさ、他人と比較した自分じゃなくて、昨日よりも今日の自分、今日よりも明日の自分が少しでも可愛くなっていたら、少しでも成長していたら、それでいいじゃんって思って、そう思って生きていったら、すごくね、生きるのが楽になったし、めちゃめちゃ笑顔が増えました。そういういろんな思いを込めて、待ってろよ今日より可愛い明日の自分って最後の決め台詞で言いよっちゃんね。英語で Feeling prettier than ever before なんやけど、自分史上最強の自分ってこと。やけん人と比べてネガティブになってしまったら、空に向かってこの言葉を叫んでほしい。もう私もまだまだ完璧な人間じゃないけんさ、全然比べてしまうことあるんよ。やけん一緒に叫んでくれる人募集中です。はい、第1位は、完璧主義をやめました。これもうなる姉のダイエットで一番大事なこと。みんな今日から100点目指すのやめよう。100点目指すのっていいことなんやけど、本当に続かんのよね。
昔の私は常に100点じゃないとダメって思ってダイエットしよったけん、いろいろねやることリストを作って全部できなかったら、もう私はダメな人間だ認定してしまっとったっちゃね。その度にダイエット以外のこと、他のことまで、プライベートのこととか、もうすべてが嫌になって、もう全部やめるを繰り返しとって、100点を目指すとさ、どうしてもできない自分にイラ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 してさ、もう焦りがもう積もりに積もって、本当にいいことないんよね。やけん大事なのは、0か100で頑張るんやなくて、55で頑張り続けることが大事なんよ。私が思うダイエット成功するか成功せんかの分かれ目って、継続できるかできんかやと思っとって。やけん継続するために55で頑張り続ければいいっちゃんね。55って具体的にどんな感じですかって話をすると、無理なく普通に歩ける時間が15分やとして、今日は16分歩いてみようみたいな、もうそういうのでいっちゃん。歩くのが0分ってなって全く歩かない日があったり、100分歩く日があるよりも16分毎日歩いた方が絶対痩せるけん。しかもそれによって痩せやすい体がどんどん作られていくっちゃんね。ダイエット以外でも100点目指してめちゃめちゃ頑張ってて、マジでうまくいかなかったのに、55の気持ちで気楽に頑張ったら割とうまくいきだして、え、意外とうまくいくじゃんって、やるじゃん私みたいなことが起きたりするんよね。やけん今日からみんな、なるねえと55で頑張ろう。はい、最後にまとめます。第5位、毎日体重計に乗るのをやめる。かっこ体重計に乗ると体重計を叩き割りたくなる人限定。第4位、ブラフェス中のダイエット。ブラフェス中のダイエットは本当に逆に太るけん、キープの気持ちで頑張ろう。第3位、高すぎる目標設定をやめた。小さいことの積み重ねしか勝たん。第2位、他人と比べてマイナスな気持ちになるのをやめた。昨日の自分と比べて今日の自分が少しでも可愛くなっていたら、少しでも成長したら、もうそれで100点満点。第1位、完璧主義をやめた。今日から0か100ではなく55で頑張り続けようでした。マジでね、今日言った5つをやめただけで本当にダイエットね、気持ちよくねできるようになったから、本当にね今きつくなってる人、辛い人、やってみてほしい。いつも高評価とコメント本当にありがとう。なんか最近ね、再生回数が多いよりもコメントが多い方がなんかめちゃめちゃ嬉しいよね。ニヤニヤしながら4度とか絶対秘密な。これからも一緒にポジエット頑張ってくれる人、チャンネル登録して待っていてください。はい、じゃあ最後いきます。待ってろよ今日より可愛い明日の自分。お疲れ様。